ミドル級第2試合はサタンオオカブト対セアカフタマタクワガタ。ギラファに敗れたサタンがカブトムシの意地を見せるか。さてセアカとサタン、まあ両者ともミドル級なんですが、見ていますと、はい、セアカの方がだいぶ小さく感じますけれども。そうですね、しかし果敢に攻めていっています。セアカは動きはいいですよ。あ、なるほどね。さあ全身の力を込めて食らいついていっている。体格差を超えて勝利することができるのか。しかしじりじりとこう押されていっていますね。わっと持ち上げられ、まだ大丈夫だ。カブトムシの角が下から入ってしまうとちょっとクワガタは不利なんですよね。そうでしょうね。さあサタンお構いなしに前に出ていくぞ。もう後がない。さあ崖っぷちだ。おっと出た、ブレンバスター、大技が出ました。しかしサタン残っている。おお、うっちゃり技です。うっちゃりましたね。いやー、サタン一勝であります。さあもう一回見てみましょう。ここでブレーンバスターで決まったかと思われたんですが、残っていて最後にうっちゃるわけですね。さあ見てみましょう。素晴らしい。虫とは思えないですね。本当ですね。綺麗に技が決まりました。